はい、おはようございます。しんのすけでございます。毎月17日お邪魔してますけれども、今日は平日、しかも凱旋がなくなったということで、人数が少なかった並びのね、おかげさまで私にしてはスーパー寮番の原辰徳8番でございます。はい、いうことで、このお店吉宗3が確か5台か6台しかないんですけれども、吉宗3の方をいよいよ打っていきたいと思います。で、これが12月の配信ということでございますので、設定カンパに使える解析なんかも織り込みながらですね、吉宗の楽しさをお伝えできればなというふうに思いますんで。でね、私は番長3の方でだいぶしこたまやられてまして、10月のートータル収支がマイナスになりました。今年初ですね。まあ、コロナで、4月5月6月は打ってなかったんですけれども、それ以外はなんとかねプラスをキープしてたんですが、10月だけは月間収支がマイナスと。ただ11月に入って吉宗3をメインに打つようになりましてですね、だいぶ収支の方が安定してます。大事なことでもう一回言います。言いません。いう感じでですね、ちょっと吉宗3がどう安定するのかっていうところをちょっとお伝えできればなっていうふうに思いますんで、まあ楽しみにしてくださいっていうか、僕が一番楽しみなんですけれども、よろしくお付き合いのほどお願いします。お願いします。カードに行ったかな。さあ、吉宗3、参りたいと思います。さあ、打っていきます。まあ、通常時は左から押した方が霊薬を見逃さなくて済みますね。で、一応決め狙いね。で、リセットされた際はちょっとこれ数字分かってないんですけれども、 60% ぐらい、まあ、僕自身は 70%、80% で入ってるんですけれども、この占領スロットと呼ばれるポイントを貯めるポイント特化ゾーンに入ります。で、まあ、8ゲーム間この下にある小判の数の分だけ、ポイントを貯めていくんですけれども、3分の2が8個中7個等倍、1個2倍っていうデフォルトパターン、最後が2倍チャンスね。そのポイント、で、占領スロットの3回に1回がちょっとイレギュラーなパターン、半分等倍で半分2倍チャンスとか、半分等倍で半分3倍チャンスとか。で、そこは設定差ないんで、できれば3分の1の方を引きたいなって思いながらやるようにしてください。で、チェリー出たときは右リール、上段に俵で弱チェリー、下段に、俵で強チェリーになってます。で、強チェリーは占領スロット確定で、弱チェリーは高設定ほど占領スロットに入りやすいと。6だと4分の1ぐらいで、1だと9分の1ぐらいで、結構差があるので、ジャックチェリーが何回出て何回占領スロットに入ったかを把握すると、まあ設定の上下は見えてくると。で、今2回目の占領スロット来ましたけど、道中に松とジャックチェリーを引いていたので、そこで占領スロットに当選した場合はこうやって出てくる、もしくは最初の占領スロットからループがあった場合は占領スロットが出てくるっていう感じです。で、ルールが緑になったときはチェリー待つの可能性があります。で、これジャックチェリーで、占領スロットの潜伏ゲーム数おおむね10ゲーム、早いと9ゲーム、遅いと11ゲームで、10ゲーム前後って覚えておけば OK で、この占領スロットで貯めたポイント、1000ポイントでポイント解除抽選が行われますね。で、これに当選するとボーナス、
なので吉村スリーで当てるためにはポイント解除が一つと、あと一つがゲーム数解除ですね。ゲーム数解除、特定のゲーム数を消化するとボーナスが出てくる。だからポイント解除とゲーム数解除、この2つが吉村スリーの当たり方になってます。おいでゲーム数解除なんですけれども、内部的にある4つのモード、モードが4つあります。 A、B、C、 天国で、天国行けば193ゲーム以内にゲーム数解除ボーナス確定という風になります。でこの青い将軍絵柄は松の代用絵柄なので、青緑青が一直線に並べば、まあ、松で、吉宗のレア役は全てリプレイフラグなので、基本出目だけ覚えとけば、ああ松来たなとか弱者来たなとか強者来たな、チャンス目来たなっていうのが分かりますんで、第一停止リールを中右で押しちゃった場合はレア役成立陣全てただのリプレイになってしまいますんで、その場合は演出から判断するしかなくなっちゃう。だからジャクシェと松からの占領スロットに設定差があるんで、占領スロットの突入で設定を見抜こうって考えてる人は基本左リールから消化した方がいいです。あ、ちょっと熱いっすね。これチュータね、悪者の中で一番熱いとか吉宗の中で最も熱いキャラクター、これワンチャン中段チェリー確定役まである。これここで、この時点で強チェリー2角になります。あの中リールの松チェリー松も強いんで、この時点で 強チェリー2角ね。でこの場合は狙っても右リール下段に俵が止まんないんで、強チェリーの場合はこれだけど強チェリー、占領おスロット確定です。60ゲームね。やめてございます。今ゲーム数64ゲーム、多分カメラから見えてないですけども、リセット後ボーナス後64ゲームで全長の抽選が行われます。全長の抽選で、この全長の抽選は内部的にいるモードの影響をもろに受けて、64ゲームではモード A いるときは全長入んないですから。これは強チェリーになってます。これは3分の1のイレギュラーなパターンですね。この赤は激アツですね。激アツ、これ多分1000ポイントたまるな。赤は5倍チャンス、5倍チャンス、ポイント5倍チャンス、子役揃えば20ポイント以上確定なんで、微妙、ちょっと、微妙で、今すでに580とこっち足して1000超えてたんですけども、僕はちょっと厚めに打ってました。なんでかっていうと、これ1000ポイントここで抽選されますね。この余剰1000ポイント余剰した分のこのゲーム数、ポイントっていうのは、余剰した分のポイントっていうのはボーナス当たってる時のビッグかレギュラーにものすごく影響するんで、だこれが多ければ多いほどビッグ比率が高くなります。だこのまま当たってもちょっとこのままだと化けの可能性が高いってことで、ポイント抽選した場合はここのランプが光るんで、だから結構このランプは遠くからでも見えるんで、例えばこの店だったら5台あるじゃないですか、吉宗3が。で、あの台今ポイント解除の前兆走ってるな、だから僕の左2つ隣が今同じように白点滅してるんですけど、っていう風にやると各台の状況が結構把握できる。で今
今64ゲームでテイク前兆の抽選してたんですが、ポイントの前兆走っちゃったんで分かんない。で今107ゲームを過ぎたんですね。64の次は107ゲームが分岐ゲーム数になりますから。でここ107ゲームはモード差がないんであんま気にする必要ないです。で次150ゲーム、ここが193ゲーム以内3つ目の分岐ゲームになります。150ゲーム。で150ゲームではフェイク前兆ほぼ入ります。ただしモード C にいる時の8分の1で入らないことがある。ってことは150ゲーム過ぎて前兆入りませんでした、すなわちモード C の滞在が確定します。で、モード ABC 天国、まあ、天国は193以内に当たるんで置いといて、 ABC B と C っていうのは高設定ほど選びやすいんですね。なのでモードを的確に把握することが高設定を見抜く上ですごい 大切。でこれ前兆来るかな来るかなで終わっちゃう場合があって、その場合はフェイク前兆じゃないです。ああそれしまうかな、負けてくんねえ。ああしまった。でこれ障子しまって高確率、これに行ったらフェイク前兆もしくは本前兆。これも、これはね、ここ右リール俵があるんでジャックシェリー171。高確率に行くか、もしくは連続演出に行ったら、ああフェイク入ったなって判断してください。高確率も連続演出もない場合はこれフェイクには入ってないっていうことになりますので。はい、赤文字だよ、赤文字。はい、弱性。今前兆中弱性一発と今引いたんで弱性2回分のポイント占領スロット抽選ですね。お、いいぜ。これで確実に2の1であることは確か。1球3ゲーム超えた時点で天国の可能性ない。ってことはモード ABC のいずれか。でこの200ゲームでは ABC どこにいてでもフェイク前兆入る可能性あるんですけど、 A で8分の1で B で9割型で C で 50% フェイク前兆入るんですね。だからこの200ゲーム台でフェイク前兆入った時点で B か C にいる期待が高まります。お、やった。2小灯はもう俵ですから、であとあるとしたら3小灯で障子が閉まるしかないんで、200ゲームのフェイク前兆入りました。やったねー。ってことは A の8分の1を引いたのか、それとも B の9割型を引いたのか、それとも C の 50% を引いたのかっていうせめぎ合いだよね。これで外した瞬間に300ゲーム台のフェイク前兆なしになるんで、ほぼほぼ B にいることが確定します。行くぞ。あんま嬉しくないんだよな B で。なんのこれ式。やっべーな、ポイント解除2の0。660何本ゲームで、B の天井でボーナス出てくるんですけど、やめ、いやーもう無理だ、もう無理。多分640ぐらいで障子が閉まるんですよ。で降格始まるんですけど、障子が閉まってる間はポイントの加算がないんで、であと32ゲームだよね。あと30ゲーム10ポイントしのげば、まあ、ほぼほぼビッグよ。ああ松持ってたよ、真由美が松持ってたよ。ああ松だ、ダメだ、もう無理だ。おお
止めたくねお、でも、いや赤だからってさ、赤だからってさ、まあ、赤とか珍しいよね。これちょっとビッグとかだったらどうせ本船長とかでしょ、これ5枚ぐらい取ったよ。分かってこい。これで当たんねえかな。この辺の細かいとこ出てないんですよ。本前兆中にポイントが1000ポイント到達した場合に前兆の短縮抽選が行われるとか、そういう処理がされてたら胸熱ですよね、まあまあ、でこれで剣豪演出でしょ、ね、さあこの人揃いついたに10億円やれやれ、吉宗よしやれよし。これどうだ、ワンチャンあるべ、これワンチャンあるよな。一応ボーナス揃えるときにこの振る舞いボタンを押すといろいろビッグ確定演出が見れるっていうね。これ PR の時、これリプレイを引いた時に、要はビッグ揃いのリプレイなのか将軍揃いのリプレイなのかで BR を振り分けるんですけど、そのリプレイ成立の当該ゲームの時に振る舞いボタンを押すとビッグ確定数が出るっていう、ね、ビッグだった場合はここだ、ここあ今うまくいったの、ここうまく押せたからビッグ確定になったわけ。どうどう知ってた、俺も知らなかったでもっと言うと、まあ、これビッグ確定なんだけど、この7をテンパらせるときに振る舞いボタンを押しながらテンパらせると、ここでもなんか出るらしいのよ。まあもうすでにビッグ確定しちゃってるんであれですけど、やるふ。はい、623ゲーム。もう僕は G か吉宗でやります。で G でいきましょうね、分かりやすいんだね。一撃連撃衝撃、まあ、選んだビッグによって名称異なるんですけれども、 G の場合は連撃だと G ビアですよね。この G ブレイクはもうちょっとあかんね、本当あかん、本当あかん。やったことある人で多いと思いますけど、一応リプレイ引けば、この値段でリプレイ引けば 50% で継続らしいんだけど、どのタイミングでレバー叩いてるか分かんねえんだよ。あと奥義がどれが最適か分かんねえんだよ。まあ100なんだよね、まあ100なんだよね。抽選のこのレバーオンですごい大事ね。チャンス目強チェリー引いた場合は15の15台の夜出てきやすいんで、おいいね、ジビアが、おいいよ、セクシーだよ、間違えろ。まあでもいいや、やりたいやつだからね。で一応前の押し順を把握してたら、順押しと中左右、 あとは逆バサミが多かったんで、フォーメーション135で攻めたいと思います。135、まあ実際ね、ちゃんと押し順出る場合ここに数字が出るんですけれども、まあ、3は中左右なんで、これ取りたいんで3でいきます。で5は逆バサミなんで、こうこうこれちょっと
と分かんないんで、リプレイだと飲んじゃうんで、このゲージが1個入っちゃいますよね。あーやばいね、これ1個入っちゃうね。でこのゲージが全部なくなると結果的に終了という感じになるんで、フォーメーション135なんで、要は1だと取れちゃうから2で押しますね。あーこれちょっとダメだったね。で今これ飲んじゃうと終わっちゃいそうですけど、獲得が70枚100枚いってないんで、これは終わんないです、終わんないです。なんで逆に取りに行っちゃっていいかな。あ、なるほど。ってことは第一左は順押しから挟み撃ちに傾向が変わったんで、フォーメーション235にします。ヤシマキです。食べちゃいますね。ウコンです。235。あー痛い。ジジドルです。あ、セクシーだよ、セクシーだよ。はい、セクシー。結果機械入って、はい、こぼれいくら入りました、こぼれいくら入りました。でこれで100枚いっちゃうんで、すぐビール飲んだら終わっちゃうからね。235やばーい。235、ここめっちゃ大事、めっちゃ大事。ノー、まあやめろよ、お前やめろ、飲むなよお前バカ野郎。まあ、こういうこともやるね。幸せだな。行きましょう。負けたなら勝てばいい。悔しけりゃ立ち向かって自分。ああダメだ、ダメだ。よーし、うまいぞ。よーし、もう一回できるね、もう一回できるね。やったね。いくよ。お通しです変わったね。235から136にします。ヤシマキです。世界の塩焼きです。食え食え。よーし、50。あー30か。お前なんでお前110超えた瞬間飲んでんだよ。お前、お前、あーもうさ、これ俺どうすることもできないから。幸せじゃな。あでもな、大体400枚ぐらいっていう感じだよな。これだと600枚ぐらい使って400枚なんで弱いんだよね。これじゃあ結局このセットは僕の負けっていう感じでも、それでも200枚マイナーなんで、ここからまた繰り返して、でフェイク入るのはその分岐のゲーム数200ゲームだったら、そこから32ゲーム基本ね。この時点でちょっと A かなっていう感じ。さあこれは A ですな。オープニングでも言ったんですけど、今日は外産撤去の影響か知らんですけどね、人が今まで僕がこのお店来た中で一番少ないんですよ。で番長3がワンボックス何台あるんだあれ、30台、違うな、40台か、まあそれぐらいあるんですけど、まあ、全部埋まりきってないんですよね、珍しく。でね、
生まれ切ってないにもかかわらずまあまあいいんですよ、雰囲気が。雰囲気が非常にいい。しまった感ですね、今慎之介しまった感ですね、今ね。負けてくんねえ。あー、溜まってしまった、溜まってしまった。せめて5ポイント。あー、しまいない。でもしこの1000ポイント抽選で解除した場合ね、0ポイントのままならビッグ濃厚なんですよ、今のところね、実戦上ね。ってことはこっから襖が閉まるまでにリプレイを揃えなければ俺の勝ち。いやーいやー、閉まれ。よし、これで解除してたら俺の勝ちだ。いいか、ゼロポイント、ね、実戦上まだビッグしか出てきてないです。あ、ダメだ。で、いい、ここ押しながらテンパらせる、いくよ。やば、ビッグ確定ならない、やばい。お前やめて、本当にやめて。誰だよ、ゼロポイントでビッグ濃厚とか言ってたやつ。俺じゃねえかんな。もう無理。レギュラーボーナス。でね、引き戻してる時もう いきなり高上がり来る場合あるからさ。ダメだ。で、吉宗五代全体を見るともう前代系っていう感じではないんですよ、雰囲気的に。そう考えると番長3に移動できる今がチャンスっていうね、今回チャンスなんですよね。これね、全長入らなかったらやめます。はい、あー外れた。いくぞ。でこの時点で64ゲームのフェイク全長はスカってことは BC 天国の 50% を外したか、もしくは A だから全く抽選してなかったかのどっちかで、経験上 A なんで僕はここでやめます。計算しました、はい、っていう新内前半戦でございました。で、番長3が空き台なんで番長3に行きます。ほうが1ゲームも回されてないで空いてんだよ。まだ間に合うな。とりあえずこれ打っちゃおうか、ね。